So I'm hoping we could perhaps commandeer this vessel. Oh, whoa! って楽しい、本当に。こちらチョコレートのネムースと、あとこちらレモンのタルトです。エレンゲタルトね。はい、ディズニーワールド。ハロー、ホッチワードです。いつもご覧くださりありがとうございます。ちょっとね、眩しいのでグラサン付きで失礼いたします。こちら、はい、やってまいりました。ディズニーの持っている島、キャスタウェイ県に、ね、やってまいりました。船を降りて、ね、あそこの見えますドリーム号を降りて上陸しました。キャストウェイ系です。イエイ。今日は3日目の朝になります。今日ね、1日お休みしたら明日さようならっていうことなんですが、キャストウェイ系で今からいっぱい遊んじゃうよ。ジャックスパロウがいる。行ってみようぜ。行ってみよう、行ってみよう。ツンツン。Well, look at you. You look like the image of a perfect sailor. Thank you. You know how to sail a ship? Could you teach me? Of course I could teach you, love. I think you might be an easy student. So, I'm looking to sail to Tortuga. Have you ever been to Tortuga? Maybe we could sail there, mate. But you see, my ship, the Black Pearl, has my crew has left. Without me. Oh no! So I'm hoping we could perhaps commandeer this vessel. Oh, whoa! And we could sail it to Tortuga. We're gonna occupy that ship? Well, commandeer, love. It's a nautical term, so... Oh! Do you think you could help me with that, love? I don't know. I might need help. I could probably do all the tough bits, but if you could help me get on the ship... We're gonna smuggle you. I have two ideas, but maybe you could come up with some more. Idea one, I could hide in this barrel. Oh! You could have found this barrel on this island and say, oh, this is something I want to take home with me. It's just a barrel full of sand. Okay. Hole here for breathing. Nice! Oh, okay. I've thought of everything. Also, option B, perhaps you could convince them that I'm just part of your group. Just say, oh, that is my uncle. That's Kooky Uncle Pete. And they'll let me on the ship. Then I can commandeer the vessel. Sail us to Tortuga. We'll find my crew. Find the Black Pearls. Bob's your uncle. Fanny's your aunt. And we'll square it. Nice. What do you say, mate? I like second idea. Second option? Yeah. I'm open to many other ideas as well. So spend your day brainstorming. See what you come up with. Get us on the ship. Get us to Tortuga. Perfect. Shall we take a portrait? Just the way he. In just a few short minutes, we'll be arriving at ship. Watercraft rentals, gills, fins, and boats, snorkel rental, and she sells seashells and everything else for shopping. As a reminder, lunch is served. Welcome to Disney's Castaway Key. Have a great day, and remember to listen for the ship's whistle. It will signal the final round. See you later, and have fun. まあいいよ、すみません。はい、クルーピーいました。戻ってるよ。はい、クルーと会いました。ブルーロー、can you say hi to my friends here? Thank you. Two of my friends really love you the most, so...Thank you. Yay! Woohoo! Yay!
ットを借りました。あの一組しかね借りてないんですけれど、足ひれとあと浮き輪みたいなのと、これはねスノーキリング用のあのライフベストだそうで、沈むようにできてるらしいのね。すごい。沈むって要は潜れるけど溺れないようになってるってことね。すごい。初めて見ました。それでね、はい、あのあそこにある実はライフジャケットはね誰でも借りれるそうなので。あのサイズがあればね自分の好きなの撮っていいそうなので、すごい。なので私はねあの一応撮影班なのでそちらの方にしたいと思います。あ、いいよいいよ、うん、はい。これでねスチュワートさんに頑張って探してもらいましょう。皆さん共同ですね。まあちゃんと消毒してるでしょ。はい、なるほど。ではねあのミッキーのねトレジャーを探してもらいましょうかね。行ってみよう。Thank you.
フッチワード。Can I have a little bit of the sweet corn? That's good. Thank you so much.One is good. One chicken and one pork and one salmon, please. Hi. Actually, no. Are they that just condiments? Yes. No, actually, I'm good. I'm good. Thank you.Can I actually get one more utensil? Thank you so much. And can I get one vitamin water? Yep, happy to. And one water, please. Thank you so much.お疲れ様でした、スチュワートさん。なんかいいものは見つけたのかな、宝物とか。ミッキーと、あとデイジーと、あとブーの扉と、なんか何パーセントかいろいろ。へぇ。もう他のキャラクターはちょっとスチュワート見つからなかったけど、他に何がいたのかな。王子様みたいなスタチューと、うん、あとは何パーセントというか潜水艦とか。あ、潜水艦ありましたね。じゃあ坊や乾杯しようか。コーラで乾杯。そちわとさんも乾杯しましょうよ。はい、はい、それでは乾杯。乾杯。なんだの坊や。はい、じゃあこれは何だろうかな。はい、今日は皆さんのためにもろこしスペシャルということで、もろこしいっぱいをね、ゲットしました。はい、こちらの方はもろこし、グリルドコーンのサラダ、こちらの方はジャマイカンジャックチキン、こちらの方はコーン&コブ、はい、でこちらの方はバーベキューサーモンと、こちらの方はポークリブになります。はい、あ、バーベキューって感じですね。いただきます。いただきます。バーベキューだから。いっちゃって。はい、ではこれ。いっちゃうよ。ジャークチキン？そういう意味じゃない。チキンがグッド。これこれ。チキンが間違いない。これ間違いないですね。美味しい。グッド。はい、それじゃあいきます。ポークリブ。これが多分ね、一番美味しいんじゃないかな。いただきます。これこれこれだ。うん、あのスパイシー、スパイシー、あ、でもそこまでスパイシーじゃなくて、なんていうのかな、香り高いスパイスの、あのケイジャンとかそういう、うん、なるほど。うん、おいしい。これが一番、なんか怪しい怪しい怪しい。早く食べて、急ぎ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 。最後ね、こちらの方いただきます。はい、ガブッといちゃって。お豆と、なんかお豆各種入ってますね。そうだね、黒い豆とか、あとなんかそら豆みたいなのも入ってますからね。はい、うん、おいしい。もろこし好きのチームスチュワートさんたちには間違いない。間違いない。だってちょっとシアントロの味もしますね。シアントロでない。うん、パッキー。すごいね、なんか怪しい雲が出てきたの。急ごう急ごう急ごう。はーい、またねー。はーい、それではね、キャスターAKのお店の中に入っていきましょう。はーい、はーい、これかわいいよね。
これラッシュガード。$39.99。これもカバーアップね、大人と子供のね、お風呂で、大人用が$40。キャスターウェイクオリジナル。なかなか、あの、着やすそうですね。あ、タオルもね、売ってますね。ね、なんか爽やかなね、緑色ですね。あ、こちらね、パーカーになってますね。$54.99だそうです。はい、こちらカバーアップだね。カバーもかわいい。これだったら濡れても大丈夫かな。で、スマホケースとか、あとこれも、ちょっとしたカードとか、小銭とかね、入れるのもいいですね。はい、かっこなんかもあるんですね。爽やかな色ですね。あ、これもなかなか気持ちいいとかです。こちら$9.99買ってみようと思います。なかなかね、あの、大人っぽい感じですよ。こちら$34.99。かっこいいね。かっこいいね。普通に着る洋服みたいだね。ね、男性ものかな。はい、$46.95というね、不思議なお値段設定になってます。キャップもいろいろありますね。$27.99とか、あとこっちはこっちユースですね。ユースなのでちょっとお安いかもしれませんが、いくらかな。お値段書いてないですね。あの、スピートサイズですね。これもスピリットジャージになると思います。書いてある $74.99。はい、帽子もね、ありますね。あそこにね、ランチくらいの可愛いのがあります。あ、キャストだけいいの。ディズニークルーズライン。へえー、ちょっとじゃあ見てみましょうか。あ、すごい着やすそうなね、お洋服。$29.99。はい、これも可愛いね、ここが$29.99。今桃っているんだけれども、これもおいくらかな。$34.99です。はい、じゃあ行きましょう。どこかな。あ、あ、これラウンジフライの布バッグ。お、すごいすごい、これ珍しいですね。うん、濡れたらダメだね、これはね。75度。結構するね、やっぱり、うん、でもね、すごく可愛いね。可愛いです。はーい、$26.99。ちょっと上に羽織るのに素敵だね、うん、でもだいぶ暑いよ。暑いね。$59.99。これもね、なかなか素敵。$34.99。$59.99。ナルドですよ。ナルドは$34.99。半袖ですね。まあ、いろいろと楽しいね。はい、グッズたくさんあって楽しい、本当に。はい。あ、これラッシュガードじゃないね、普通の。ラッシュガードは結局、そんなにラッシュガードそんなにない。あ、これちょっと珍しくない。これ、これ$29.99。
かわいい。これもちょっとね、なんかカプセルとかを作っていけそうですね。はい、ということで今回はね、ちょっと買うものがなかったかな。はい、またね、何かね、楽しそうなものが見つかったらね、また買いに行こうよね。はい、サングラスも売ってますね。帽子なんかも売ってます。ビーチサンダルも売ってます。オッケー。はい、こんなお子様用のも売ってます。バードちゃんどうだった？まあまあ。なんでも楽しかったよ。だって、なんでも楽しかったよね。楽しかったよ、スチュワートは。はい、じゃあちょっとお写真撮りましょうか。はい。今日はもう本当にね、入り口のとこですね。ここが船のところですね。ここからずっと来て、県のとこかな。あのね、私たちはビーチはそうだけど、あのスノーケリングラグーンっていうのがエルなんですね。はい、でそこで探検をして泳ぎました。なのでね、ここですね、この辺りですね。はい、はい、それであの私たちはお昼ご飯はですね、クッキーズバーベキュー3番で私がご飯を取ってきまして、はい、この辺ですね。はい、それでカバードシーティングの1番、ポップスプロップス&ボートリペア、ここでスチュワートさんとご飯食べました。ちなみにここはね、インフォメーションのすぐ後ろになります。なるほど。で、あのお土産を見たのは14番のシーセルズシーシェルズバッテン&エブリティングエルスです。シェルズが消してあるのね。はい、はい、愛のとこかな。14番ですね。愛はインフォメーションだよ。さあ、こんな感じですね。はい、で、まあ、今回はなかったんですけど 5K 走るのがあるので、はいはい、それはね、この辺りだと、あの回って、ね、あの展望台の Z のとこ回ったり、あとセレニティベイの前 の、 あのプリンクラッシュのところをこうやってきます。はい、ということでね、今回は大人用のビーチには行かなかったのですが、そう、あのファミリービーチでね、楽しめましたね。はい、はい、そんな感じで過ごしてまいりました。スチュワートさんどうでした？いいね、すっごくリラックスできました。はい、来るまでは目の下がすごいあの痙攣したりして、ちょっとね、いろいろなことでストレスアウトしてたので、それがね、カリビアのビーチで楽しかったですよ。そう、ちょっと痙攣がなくなったので、ちょっと良かったなと思ったんだ。スチュワート。はい。先ほどね、キャストウェイ系からあの帰ってまいりました。で、キャストウェイ系すごいね、雨が降ったので、ちょっと雨宿りして戻ってまいりました。ということで、キャストウェイ系ではね、ちょっとしかご飯は食べれなかったので、ね、ちょっと急いであの帰ってきたので、またね、こちらカバナスにね、やってまいりました。というかね、私たち実はね、コーカスで食べれなかったんだよね、ずっとね。そう、今回初めてね。はい、今回の旅では初めてのカバナスになります。あのどんなメニューを取ったのかね、ご紹介ください。でチキンサラダ、あのランチソースをかけてもらいました。はい、チキンとウォールナッツと、あとはこちらトマトクリームソースが大好きなので、ソースじゃなくてスープですよ。ソースが出るのが白子の子は、はい、それから、お魚ですね、白身魚と、うん、こちらチキンで、これがカプレーゼになります。はい、シェルフィンの方はですね、グリーンサラダ、オリーブオイルとバルサミコドレッシングですね。こちらの方はチキン、スチュワートさんと同じものです。スイートサワーチキンなので素鶏ですね。はい、でこちらチキンポットパイです。まああの某ね、ケツタツキでおなじみのですね。こちらステーキです。こちらはシュリンプカクテルです。
これは食べ物でしょうか。スクイズミー。ではね、スチュワートさんに食べてもらいましょう。はい、すごくドレッシングをいっぱいねかけてくれました。私たちね、ギリギリ入れたんですよ、ご飯ね。あったね、危なかったの。これなんかザクロみたいな、なんか身が入ってる。クランベリーが入ってるのかもしれない。クランベリー、なんかでもザクロみたい。はい、じゃいただきます。いただきます。安定の味。はい、これはオレンジスープ。オレンジスープジュースじゃなくてトマトのスープになります。トマトクリームソープ、毎日飲んでますね。綺麗なトマト色です。はい、ではいただきます。あ、美味しい。あの、程よい酸味と甘みがありますね。うん、なんとなくキャベツの味がする。気のせいかな。まあ、気のせいかもしれないね。こういったね、甘みがあります。はい、はい、それではね、メインの方を行ってみたいと思います。やっちゃってください。いっちゃっていっちゃっていいちゃっていっちゃって。で、これね、シュリンプの、あのね、注意です。あの、こちらのシュリンプはもともと剥いていなくて皮付きです。ママメイのを置いときました。ママメイのをやってくれました。はい、はい、それではね、はい、はい、まずそのままプリプリ、はい、プリプリだね、ほんとね。ね、ジャンボシュリンプですね、アメリカで。うん、これはやっぱり食べておいた方がいい、うん、食べた方がいいと思います、うんうん、今回はあのスタークラブカニは食べなかったんです。ちょっと剥くのがめんどくさくて、バーバキューのは剥くのはめんどくさい。ちょっとめんどくさい。ではカクテル、シュリンプカクテルソースをいただきます。マティ、あ、この味ね、マティのお味。うん、あのコースラディッシュが入ってるあの味ですよね。はい、はい、コースラディッシュの、 あの付け合わせも選べました。あ、なに、はい、な、さあ、それではね、カプレーゼ、トマトのカプレーゼいきましょうね。はい、さあ、ちゃんとベーゼルのね、葉っぱがね、上にかかってますね。最近ね、あのスチベーのお家ではこのカプレーゼが流行ってます。じゃあ、いただきます。はい、安定のお味。うん、他には何を持たんのかしら。お魚の上にマンゴーソルサ塗ってる感じ。ケージャンっぽい味だったと思います。あ、白身魚ですね。レッドスナッパーって書いてあったので、一応タイですね、はい、タイというか、まあ、赤魚みたいな。ではでは、いただきます。辛いのかしら。あ、これ美味しい、うん、辛くはない。あのね、でもちょっと塩辛い。ご飯とかパンが食べたい。ちょっと欲しくなっちゃって、もうしまっちゃいましたね。あ、だからこれがあるんだ。人参と食べてみよう。はい、では人参です。一応ね、ヘルシーにと思いまして、これとね、一緒に食べるといいと思います。そしてチキン、はい、これです。これは中華風なのかな。スイートサワーなので、アメリカン中華です。これはちょっと唐揚げの上っていうか、揚げてありますね。ディープフライです。はい、茶色、茶色、あ、赤い、ケチャッピーな、うん、ズバリケチャッピーな、食べてるっていう感じで、これがね、なんちゃって緑茶になります。まあ、置くとこなかったのですいません。ちょっとね、お行儀悪いですけど、はい、デザートもいただきました。こちらチョコレートのムースと、あとこちらレモンのタルトです。メレンゲタルトね。はい、レモンのメレンゲ、じゃあこちらから。はい、真っ白、メレンゲだけやないか。でもレモンだって。そこメレンゲだけよ、中よ。あ、メレンゲ、うん、俺が言った通りじゃない。なんかレモン、お友達を食べなさい。いただきます。綺麗だね、黄色のレモンは甘さ控えめで、で酸っぱく、
しないので、うん、美味しい。爽やか。5段階で言うと甘さは2。うん、あのメレンゲは 5.5 で。え、5.5? 5段階だよ。え、あ、5段階。マスタードのところが2。これちょっとやみつきになる。でも食べにくいからこんな感じ。4。はい、うん、爽やか。チョコレート、はい、チョコレートをムースでーす。はい、ムース。ケーキ、ケーキですね。うん、でのチョコ。甘さは10段階で言うと、あのこのメレンゲと同じぐらいだから 5.5 ぐらいですね。あ、でも後味があの爽やかなので、なんかわからないですけど、爽やか、 そこまで甘くない。なんかあと引かない甘さですね。4かな。やっぱ同じぐらいで、ね、でスチュワートさんがこの2つどちらが1個しか食べれないんです。どっち食べる？どうしよう。こっちかな。ちょっと珍しいので。なるほど。うん、でもチョコレートが好きな方は絶対こっちです。はーい。はーい。じゃあ行ってみよう。充実した3日間でした。
ごい楽しかった。取材がまた全部終わらなかったな。なかなかね、やることが多すぎて、これもしたい、あれもしたいっていうね、ことが全部はね、ちょっとできなかったので。また次回ということで。はい、ま、ね、近いうちに戻ってきたいと思います。リベンジしたいです。今回はね、オレンジバード君もついてきたの。もう僕はお留守番ということでしょうか。また来ようかという感じでやってまいりましたが、皆様お楽しみいただけたでしょうか。また次の動画でお会いしましょう。次のクルーズじゃなくて、まあ、クルーズだったりクルーズじゃなかったり、ディズニーワールドに関する動画もねしていますので、どうぞチェックしてみてください。グッとチャンネル登録よろしくお願いします。はい、それではスチワードとシルビーヌとツンツンオレンジ坊やとチッペンデールでした。チュー。